皆さんこんにちは、内科皮膚科医の友利新太です。今日はですね、2021年に発売される注目のプチプラ美白コスメをご紹介したいと思います。皆さんプチプラ大好きですよね。私のあの動画の再生回数が一番多いのもプチプラ美白美容液ベスト3というやつだったんですね。でその動画はあれはちょうど1年前ぐらいに撮影したものなので、今までに発売されているものでということだったんですが、今年はですね、それを上回るというかバージョンアップしたプチプラの美容コスメが出ていますので、そちらをご紹介したいと思いますので、最後までご覧ください。では早速一つ目、こちらになります。メラノ CC 薬用シミ集中対策プレミアム美容液になります。メラノ CC は前回のプチプラ美白美容液のベスト3の中でもご紹介したんですが、それがですね、2021年3月15日にまた新しくリニューアルしてですね、プレミアムな美容液として新登場しました。その名もメラノ CC 薬用シミ集中対策プレミアム美容液になります。で、何がプレミアムになったかというと、今までのメラノ CC っていうのはピュアビタミン C というビタミン C が配合されていたんですね。ピュアビタミン C っていうのはビタミン C の中でも即効性があるというビタミン C なんですね。で、それがまあメラノ CC のこう人気の秘密だったんですが、今回はやっぱりプレミアムになったということで、このピュアビタミン C プラス3種類のビタミン C が配合されるようになりました。この3種類のビタミン C をご紹介する前にですね、そもそもビタミン C っていうのは大きく分けて2種類あるっていうのをご存知でしょうか。それはまずビタミン C っていうのはもうピュアビタミン C っていうぐらいなので、もうビタミン C そのものが配合されているパターンで、もう一つはビタミン C 誘導体といって、まあ、化学的にはいろんな物質を加えて、まあ、肌に浸透しやすくしているものになるんですね。で、それぞれ一長一短なんですよ。なのでピュアビタミン C だけを入れているもの、そしてビタミン C 誘導体だけを入れているもの、それぞれあるんですが、このメラノ CC の素晴らしいところは、そのピュアビタミン C といってビタミン C だけそのものも入っているし、まあ、ビタミン C 誘導体というものが今回3種類も入ったということなんですね。なのでいろんなビタミン C の美味しいとこ取りっていう感じになります。じゃあどういうビタミン C が入っているかっていうと、まず一つはですね、アスコルビルグルコシドっていう、これは水溶性のビタミン C になります。基本的に一番安定性が高いビタミン C って言われて、インプチプラもそうですし、いろんな化粧品に配合されています。今まではこう一番ね安定性が高いとはいえ、実はあんまり効果がないんじゃないかっていうふうにも言われていたんですね。ただ最近の報告では、やっぱりこのアスコルビルグルコシドってベターな成分なんだけど、ちゃんと美白効果もあるし、あのメラノサイトを薄くする、要はくすみとか色素沈着とかを薄くする効果もやっぱりあるっていう報告があの上がってきているので、やはりこちらは入っておいて嬉しい成分かなと思います。で、もう一つがですね、3オエチルアスコルビン酸というもので、これも水溶性のビタミン C 誘導体になるんですが、これは即効性とあとは持続性を叶えてくれるものになります。なのでさっきのアスコルビルグルコシドはですね、同じ水溶性で、どちらかというとあの肌に入ったらゆっくりゆっくり持続的に効果を発揮すると言われていて、水溶性というのはそういう感じなんですね。だからどちらかというと即効性はないんだけども持続型っていうことなんですが、この3オエチルアスコルビン酸っていうのは水溶性の中でもいいところの持続力はあるんだけど、またそこに即効性を加えているというあのビタミン C になるので、水溶性のビタミン C2 種類入っていて、1つはゆっくりじわじわ効く、でもう1つは即効性もあるし持続性もあるっていうものが入っています。そして最後に入っているのがテトライソパルミテートというものになります。これはですね、脂溶性のビタミン C なんですね。実はお肌って、まあ、皮脂っていうね油の膜でコーティングされてるじゃないですか。なので水溶性のビタミン C よりはこの脂溶性のビタミン C の方が実は肌に入りやすいということが言われてるんですね。ただ肌にはまあ入りやすいんですけれども、高濃度入れられないっていう弱点があるので、水溶性のビタミン C を2種類即効性も持続性もどちらも入れて、プラスビタミン C が肌にしっかりと入りやすいっていうこの脂溶性のビタミン C どちらも入れて、プラスピュアビタミン C も入れているので、あらゆる角度からビタミン C をお肌に届けられるということで、今までのメラノ CC よりも、まあ、効果が期待できるんじゃないかなと思っています。
でそこにですねニキビを防ぐようにイソプロピルメチルフェノールという殺菌成分だったり抗炎症成分のアラントインとかも入っているのでもちろんシミもそうですけれどもニキビ跡とかニキビができやすいっていう方にも使っていただける一品なんじゃないかなと思います。で今まではちょっとメラノ CC 使うとこうかさつくっていう方もいたと思うんですがそこもテクスチャーはすごく改善されていてちょっととろみのあるテクスチャーになっています。でシミもしっかりとアプローチして保湿まではいかないんですが今までよりもちょっと乾燥感は気にならなくなったかなと思うのでちょっと今まで使っててもどうかなと思っていた人ももう一度チャレンジする価値はあるかなと思います。続いてはこちらロート白純プレミアムになります。実はメラノ CC もこの肌ラボもですね同じロート製薬だったんですね。さすがやっぱロート製薬さんプチプラの美白に関してはものすごいしっかり出してくるなと思ってさっきのこのメラノ CC が3月15日発売でこちらの白純プレミアムがですね3月16日に発売されているものになります。でこちらはですねメラノ CC とは打って変わって肌ラボといえばもちろんヒアルロン酸ですよね。で、こちらの白純プレミアムにもこのお家芸と言われるヒアルロン酸も入っているんですが、それ以外には美白成分としてトラネキサム酸、そしてビタミン C 誘導体。これはですね、水溶性のビタミン C 誘導体が配合されています。でこちらの素晴らしいなと思ったのはですねもちろんトラネキサム酸というのは抗炎症作用があってでそれによってシミを抑えるということになります。で今ってマスクの生活が続いているじゃないですか。で紫外線もそうですけどマスクのすれだったりっていうことで、まあ、肌にちょっとした炎症が起こってそれが、まあ、シミもしくは肝斑が悪化する原因になるんですね。トラネキサム酸というのは炎症を抑えてくれる、そして肝斑には効果的な成分と言われていますので、このマスク時代にちょっとなんかシミが濃くなってきたなとか、あとはなんか肝斑濃くなってきたなっていう方にはすごくいいんじゃないかなと思います。そしてもう一つですね、この白純にも2種類のヒアルロン酸が入っております。それ一つが高分子のヒアルロン酸で、もう一つがですねナノカヒアルロン酸、低分子のヒアルロン酸ですね。でこのヒアルロン酸もちろん保湿ということもさることながら実はですね抗炎症作用もあるヒアルロン酸なんですね。なのでトラネキサム酸でも炎症を抑えてくれる、このヒアルロン酸でも炎症を抑えてくれるっていう、肌に炎症が起こったらいろんな角度から炎症を抑えてそこで美白を叶えてくれるというものになります。なのでどちらかというとなんとなく肌が全体的にくすんでるなとかマスクのすれでなんとなく肌の調子が悪いっていう方にはこちらちょっと使ってもらうといいんじゃないかなと思う新製品になります。続いてはこちらシフレ美白潤いジェルになります。こちらは3月1日に発売されたものになるんですが、このシフレの美白潤いジェルに配合されている美白成分はトラネキサム酸になります。さっきの白純と同じで、まあ、トラネキサム酸といえば肌の炎症を抑えてくれるものになります。そこにですねトレハロースだったり乾燥エキスといってですね、まあ、乾燥エキス自体も肌の炎症を抑えてくれるものになりますし、トレハロースっていうのは肌の水分量アップさせてくれるんですね。なのでこちらはどちらかというと保湿もしっかりして肌に透明感をアップさせながら抗炎症作用でシミをまあ改善させていく。なのでシミっていうよりはどちらかというとですね透明感を出したり、あとは木くすみをなくしていくっていうものなのかなと思います。先ほどご紹介したメラノ CC だったり白純と違って実はこれねオールインワンになるんですよ。だからめんどくさいなと思ったりとか、ちょっと今日体列ちょっとめんどくさいだけれども透明感とか出したいし美白もしたいっていう時には美容液乳液クリームパック化粧下地化粧水の代わりになりますっていう風に書いてあるので、もう本当にちょっと今日は疲れたっていう時の美白のアイテムとしてはいいんじゃないかなと思ってこちらの方をご紹介させていただきました。まとめるともうビタミン C のいいところを全部欲張りに味わいたいっていうんだったら、まあ、このメラノ CC、 これはまあ美容液なので今のスキンケアにちょっと入れていただけるっていうのもいいかなと。ちょっと乾斑とか気になるし、なんか肌に最近くすみ感出てきたなっていうのでしっかりとお手入れしていきたいっていうんだったら
白順で化粧水と乳液がありますので、こちらでスキンケアにしていただけるといいかなと。最後に美白もしたいし透明感も出したいんだけどもちょっとめんどくさいんだよっていう人は、このチフレのオールインワンジェルを使っていただけるといいんじゃないかなと思います。美白はですね、一年中やって当たり前の時代になってきたので、皆さんも賢くプチブラでね取り入れていただいて、長く長く使っていただければいいかなと思いますので、ぜひ参考にしてみてください。いかがでしたか？このチャンネルではこのように美容や健康について皆さんに分かりやすくお話ししているチャンネルになりますので、よかったら登録お願いします。そして公文社さんと一緒に配信しているシェアマガジン週刊ともり新たでもですね、美容の情報だったりとか、あとは美容賢者さんとのインタビュー記事だったりとかも動画で配信していますので、よかったら概要欄からチェックしてみてください。それではまた次の動画でお会いしましょう。さようなら。